皆さんはひろゆきという人物を知っていますか？どうしたんだよ急に。ひろゆきってこの画像で一躍有名になった人だよな。この画像がきっかけかどうかはわかりませんが、この画像は大昔からネットで有名ですね。これってネットが大衆化した今だからこそ大切にしないといけない考え方だよな。ゴミ屋敷の言う通りですね。嘘は嘘と見抜けない方が悪いのでしょう。つまりそれは私のプレゼント企画にも同様のことが言えるでしょうね。何逃げようとしてんだよ殺すぞ。視聴者全員に MacBook 配るまで追い込むからな。覚悟しとけよ。破産の申請方法を知っている人がいたら教えてください。西村ひろゆき、通称ひろゆきは2チャンネルを作った人物です。それ以外にもニコニコ動画の元役員だったり、4ちゃんの管理人をしたり、現在はフランスのパリに住んでいるなど、かなり特殊な経歴を持つ人物です。今回ってひろゆきについて語る回なの？本編は後でやるのでちょっと待ってください。いや本編を後回しにするなよ。で、そのひろゆきがどうかしたのか。最近ヨーツベを見てるとおすすめにすごい出てきませんか？いやそれはお前がすごい見てるからだろ。いやまあそれはそうなんですが、実は今かなり実害が出ておりまして、現在私のヨーツベのおすすめ画面は、このように7割くらいがひろゆきの切り抜きと、ひろゆきの出演しているアベマの番組で埋まっているんです。嫌なことみたいに言うなよ。めちゃくちゃ熱狂的なファンで草。ヨーツベにはアイドルも AV 女優も、他に見るべきものがたくさんあるのに、何が悲しくて40代のおっさんの切り抜きをおすすめされないといけないのでしょうか。でも結局全部見てるんだろ。はい。じゃあいいじゃねえか。同胞、ヨーツベのおすすめ、有能だった。私はとにかく悔しいんです。なので今回はこの謎の人物、ひろゆきについて、迫っていきたいと思います。いや待て、早く本編入らないと、また詐欺動画とか言われちゃうぞ。大丈夫です。自覚はしてます。いやそうじゃねえんだよ。なんだろう。本編と関係ないことするのやめてもらってもいいですか？いやお前も絶対見てるだろ。今回は仕方なく本編に入りますが、またいずれひろゆきの話をしますからね。それも PCK 配信者やめた方がいいだろ。本編始まるまで2分もひろゆきの話するとか、冷静に考えて草生える。ちなみに私は、起きている時間のほとんどをひろゆきの切り抜きを見て過ごしているので、自分で言うのもなんですが、ひろゆきに関しては正直かなり詳しいです。やっぱひろゆきってニートに好かれるんだな。最近ひろゆきの影響で、いろんな奴の切り抜き出てきてて草。そのうち私の動画も切り抜かれるかもしれませんね。切り抜いたら何も残らないだろ。霊夢の失敗集とか切り抜きがありそう。いやそれ全部の動画だろ。ちなみにもう薄々気づいていると思いますが、今回はハードオフでデスクトップ PC を買ってきました。なんでわざわざケーブルの時にそれ言うんだよ。今回は学校の PC を再現してみよう企画をするので、同じくハードオフに売っていた100円のモニターも買ってきました。家にあったキーボードも偶然富士通だったので、この時点ですでに公共施設の PC 感が溢れてますね。視聴覚室かな。とりあえずは電源を入れてみます。と言っても HDD は抜かれていたので OS は起動しません。このパソコンっていくらだったんだ？このパソコンですが、本体は驚きの800円でした。100円のケーブルと、100円のモニターを含めて、1000円ぽっきりというコスパの良さです。なかなか安いな。コスパがいいかどうかはいじってみないとわからないけどな。BIOS 画面はこんな感じです。実はタブに、スペック未チェック、と記載があったので、メモリとか抜かれてるのかとも思ったんですが、そんなこともなさそうです。もちろん SATA ポートには何も刺さっていません。スペック未チェックとか、ほんとよく買うよな。未チェック系ってほぼ、明らかな地雷か、店員の怠慢だよな。さっきの PC を開けるとこんな感じです。やっぱり HDD は抜かれていますね。お前機械音痴なんだから基板とか絶対触るなよ。いいか、絶対だからな。ちなみに私は以前、メイン機を適当に分解して起動不可にした実績があるので、皆さんはくれぐれも真似をしないようにしてください。なんか実績扱いしててくさ。ジャンク品を自ら作り出すジャンカーの鏡。ちなみに今回は SSD を買ってきたので、これに Windows 10を入れていきたいと思います。このチャンネルでもやっと SSD を使う機会が来たのか。ちなみに 64GB のジャンク品で2000円でした。なんか普通に高くない？パソコン本体よりも高いの草生える。SSD も HDD と同様にこんな感じで繋ぎます。BIOS を確認してみると、しっかりとストレージが反映されてますね。同胞、私、すごかった。こんなの小学生でもできるぞ。USB 挿すごとに達成感得てそう。次に Windows 10をインストールしていきます。今回は無料 OS じゃないんだな。今回はあくまで学校の PC の再現ですからね。ここには手を抜けませんよ。でかい今更だけどなんだよそのクソ企画。実は今回買ったこのパソコン、私が高校生くらいの頃に学校にあったものと酷似してるんですよね。ハードオフで見つけた時は思わずテンションが上がってしまいました。
やいやい、お前の学校のパソコン800円、独特の煽りやめろ。事実なのが草。ということで Windows マークが出てきましたね。このままインストールへ進んでいきたいと思います。と言いたいところですが、私はこの最初のステップで2回失敗しました。何をどうやったらこの状態で失敗するんだよ。てかせめて動画回してる時に失敗しろよ。1時間くらいかけてこの画面までたどり着きました。しかしここで突然キーボードが効かなくなりました。いやなんでだよ。とことんパソコンに嫌われてるな。マウスをつけて再挑戦します。いろいろありましたがインストールが完了しました。光の速さで Chrome をインストールします。Chrome をインスコするだけのために使われる IE と SG の気持ちを考えろ。好きな子に話しかけられたと思ったら、友達の連絡先代わりに教えてくれって言われた時の感情低下。なかなか辛くて草。せっかくなので腰つべを開いてみましょう。メモリが 4GB あるので、そこまで激重ではないですね。世間では Windows 10にメモリ 4GB は激重扱いだぞ。世間の人は甘やかされすぎです。私はメモリ 512MB で Windows 10を走らせたこともあるんですよ。気になる人はこの動画をご覧ください。まあまともに動いてなかったけどな。コメントでいろいろ教えられてるから見ておけていき。てか、チャンネル登録結構増えてるぞ。そろそろ本当にプレゼント企画やらないと登録解除祭りやられるぞ。大丈夫です。私のプレゼント企画はしょぼいことで有名なので。それ言っちゃうの草。ということで問題なく腰つべも見れそうですね。では皆さんお待ちかねのベンチマークテストをしてみましょう。今回も使うのはシネベンチマークです。お前がシネ定期。今更だけどこれ読み方合ってるのか。ベンチマークテストをしてる間暇なので、コメント返しをしていきましょう。だからコメント返しで暇を潰すなと何度言えば。それでは早速1件目。すごい偏見だけど坂本さんちの Wi-Fi 弱そう。事実なんだよな。VTR どうぞ。遅すぎて泣きそうです。 0KB って回線悪いとかのレベルじゃないぞ。なんで残り 400MB で20時間かかるんだよ。ジャンク PC 買うより回線整えろよ。ということで私の家の回線は本当に遅いです。いやジャンク PC 買う前に回線整えろよ。これは正論。1本目の投稿からこれとか草生える。次。このチャンネルこの動画から知ったけど鉄オタの話で安心しました。鉄道とか改造ゲームとか見てたら急におすすめに出てきました。これってみんなそうなんですか。鉄道動画のおすすめに載ってるとか想像したら草。腰つべ側にガジェット系だと認識されていないんじゃないか。ちなみにこのチャンネルの視聴者は吉田製作所、マドネス、おじおじ PC ジャンクあたりを見ている人が多いようです。ちなみに私はもっぱらひろゆきの切り抜きを見ています。好きあらば自分語り。次。うちの学校の PC のスペックが低い、または高い。やはりジャンク界隈の学生は、学校の PC に対してもいろいろ思うことがあるようですね。学校とか学部の内容によってはハイスペック PC が置かれてることもあるみたいだな。中にはこんなのもありました。僕の学校は Chromebook です。今の学校って Chromebook が置かれてることもあるんですね。これは素直に驚きました。なんか意外だよな。Chromebook って使ったことないけど実用性あるのか。ちょっと今度買ってみようと思います。ああ、また散財を。あとこんなのもありました。うちの学校は iPad です。これって学校に iPad しか置いてないってことですか。もしかしてもうそういう時代になっちゃってるんですか。パンドラの箱ってもう開いちゃってるんですか。何言ってたこいつ。さすがに iPad だけっていうことはないんじゃないか。でも近い将来、生徒一人一人に1台ずつタブレットとかありそうですよね。教科書の電子化とか近未来を感じるな。まあでもしばらくは難しいんじゃないか。学習用タブレット。チャレンジパッドやめろ。チャレンジタッチなんだよな。よく調べないからこういうことになるんだぞ。次。投稿頻度上げろカス。それな、いやお前に言ってるんだぞ。投稿頻度もクオリティも低いとか腰つべなめんなよ。ごめんなさい、今後は毎秒投稿するので許してください。よし、いいだろう。なんだこれ。ということで今回のコメント返しはここまでです。引き続き本編をお楽しみください。ベンチマークの結果が出ました。あまり期待はしていなかったですが、恐ろしいくらい低いですね。まあ、ここに載ってるのとはレベルも値段も違うからな。周りより一桁少なくて草。分解してみて気づいたんですが、内部にうっすらと埃が溜まっています。誰かさんの家ならまだしも、これは由々しき事態ですね。誰がゴミ屋敷や。それは私のセリフだけどな。拭いてみると一目瞭然ですね。まあでも、デスクトップパソコンって割とこんな感じだよな。パソコンに限らず家とかも割とこんな感じだよな。それはない。お前んち清掃グッズがホコリかぶってそう。ルンバですら逃げ出してそう。タコ足配線めっちゃやってそう。古い歯ブラシいつまでも取っておいてそう。なお使うことはない模様。わらわら。自分、
泣いていいっすか。ということで今回は学校のパソコンを自宅で再現してみました。と言っても私のいた時代のパソコンと今の学校にあるパソコンとでは、結構大きな差がありそうですね。今の学生は学校で iPad とか Chromebook とか触れるの羨ましいよな。学校の PC イコールクソスペックっていう認識も変わっていきそうだな。鳩のゲームもしっかり動いてくれてますね。これ確認する必要ある。鳩のゲームの名前教えてください。これはビジョンというゲームみたいです。鳩に餌やるゲームと検索すると一番上に出てきますよ。なんかちょっと流行りそうで草。まあほぼ動物の森みたいなもんだからな。いや全然違うだろ。次回学校のパソコン集めて自宅に視聴覚室作ってみたら驚きの結果に乞うご期待。誰が見るんだよそんな動画。言ったからには絶対やれよな。你在无中生有，暗度文仓，凭空想象，凭空捏造，无言无语，无可救药，逝者安息，一路走好，傻子巴拉，永无。